先輩方、私だ。今日は、簡潔に質疑応答していこうかなと考えた。まあいい、早速行こうではないか。まず最初の質問は、これだ。なるほど。結構、旅行の予定にしては、だいぶ先だな。来年の11月15か。その日に京都に行きたいようだな。京都か。京都も結構いろいろ思い出があるな。何度か任務で滞在した寺を巡ったり、あとはあれだな、川を下るやつだな。甘酒なんかを飲みながら下るやつにも乗ったことがあるな。私はどっちかといえば自然を味わう観光の方が好きだからな。それで何だったっけ。南海トラフが起きているか起きていないか、そして行っても大丈夫かどうかということだな。この際だから2020年の11月15日に京都に行っても大丈夫かどうかというのをこの場ではっきり言うようではないか。結構先だけどいいであろう。了解した。この日は京都に行っても大丈夫だ。行けるのであればな。次の質問へ行こうか。次はこれだ。おっと、これはなかなか刺激的な質問をする先輩方もたまにいるようだな。子供の立場から言えば、そういった汚らわしい考えではなく、あくまでも肉体改造のために聞いているようだから、他の先輩方はできる限り卑猥だと考えないようにしないといけないぞ。いいな。それでいわゆるマスターベーション、最近ではセルフプレジャーなんか言っているのかな。ちょっとおしゃれな感じに言っているようだが、いわゆる筋力生活というのは筋トレのどう関係しているのかというのをはっきり言葉で言うんだけど、これはもう単刀直入に言ってしまう。いいか、よく聞くんだ。何も考えずによく聞くんだ。いいか、先輩方、毎日やっても構わないということだ。制限も回数制限もない。だから好き放題やってくれ。理由は時期わかるであろう。なお筋トレ効果にも全く影響しないから気にせず思う存分やってくれ。いいな。さて次の質問へ行こうかな。次はこれだ。なるほど。確かに私は第三次世界大戦の原因は引き金を引くのはアジアの2つの国、ある2つの国と言ったのは間違いないことだな。そしてこれは先輩方ならどこかもうわかるんじゃないか。最近の情勢を見ても十分に推測できるんじゃないか。よってあえてこの場では国名を指定して言うことはないんだが、大体先輩方が考えている通りの国になるのは間違いないことだ。アメリカ、ロシアとの関連も考慮しながら導き出せばおのずと出てくるということだ。いいな。次の質問へ行こうではないか。次はこれだ。なるほど。ハード
が、いわゆる、例えば先輩方はいつも持っているスマホだとか、コンピューター越しに、コンピューター画面越しに波動が伝わるかどうかということだな。これはもうはっきり言ってしまおうかな。実のところ、伝わるということだ。例えば私が何かしらの波動をこの画面越しに君に対して送るとするのであれば、君は私からの波動をしっかりダイレクトに受けることが可能だということだ。どうやら君は受け取ってみたいようだな。私からの特別な波動も受け取ってみたいようだな。いいであろう。特別に幸福になれる波動を送ってみようかな。気分が楽になる、リラックスになる波動を送ってみようかな。しかし前もって言っておくが、人によっては頭痛がしたり耳鳴りがしたり、いわゆる高次元とのつながりの関連でそういった影響を受けるものというのが出てくる可能性もあるから気をつけていてくれ。いいな。今から波動を送るとする。では私がよしと言うまで目を閉じていてくれ。いいな。それでは行くぞ。いいか。行くぞ。ほっ。よし。結構パワーを使うな。結構体力を消耗してしまう。いいが、幸福になれるように波動を送った。今少しばかり気分が楽になっているはずだ。人によっては少し後から時間差で頭痛とか耳鳴りがするかもしれないが、じき治るであろう。人によっては手足がじんじん熱くなってくるかもしれないがな。いい。次の質問へ行こうではないか。次はこれだ。なるほど。これも実はいい質問なんだ。現代人はまだ気づいてない部分が多いから、私が言うことによってヒントになればいいんだが、私どももやはり時空法により発言の範囲というのが制限されているがために全て発言をすることはできないんだが、ここで言うこのワームホールというのは存在するのかどうかというのははっきり言ってしまえば存在すると言っておこう。だからタイムトラベルというのももちろんワームホール、ここで言うワームホールというのを利用して行っているということだな。例えばなんだけど、今は宇宙の遥か彼方の星に行くまで何百光年だとかよく聞くであろう。しかしながら実際はどうなのかということなんだけど、一瞬で移動することは可能だということ。これとタイムトラベルというのは深く関係していて、要するに宇宙のありとあらゆる場所に実はワームホールというのは存在するということ。詳しく言ってしまえば存在させていると言っても過言ではないかな。そしてそれをただ利用するだけのことだ。もちろんそれ相応のスキルというのは必要になってくるわけなんだけど、今現在見渡しても見当もついていないということで、もちろん私の発言も制限されているということだ。だからよく地球上で見つかっている、いわゆる UFO というのは全てタイムトラベラーの乗り物であって、未確認
飛行物体というのは合っているけれども、それは異星人の乗り物で間違いないわけなんだけど、全てタイムトラベラーと考えてもらってもいいかなということ。私はタイムトラベラーと言っておこう。説明が難しいな。まあ詳しくはじきわかるであろう。なぜならば救世主的人物というのがまあそう遠くはない未来で誕生するからだ。そのものが全てを解決してくれるからまだ焦る必要はないぞ。いいな。おっと、もう時間だな。今日はこのくらいで終わるとする。それでは失礼する。以上だ。